にちは、かすけです。やっていきます、スピリットフェアラーです。再開、裏でね、ガチャガチャとやりました。バックさんのイベントが発生してるのももちろんですが、ごめんね、ずっと無視してて。いろいろとね、やりまして、あ、おじいちゃんいなくなってる。おじいちゃんいる状態で終わったのに。で、クレープのね、レシピは相変わらずわかんないんですよね。育ったな。米粉と何かかなってちょっと思ってるんだけど、全然出なくてね。全くわかんない。で、種もみを育てているわけです。で、まず、はい、ベリー15個ずつ手に入れまして、あとは、グエンさんじゃなくて、いきなりグエンさんが出てきたな。エレナさん。エレナさんの課題クリアしました。できるものを集めました。クリアしたら何が起こるかな。で、改良最高までしろって言われてたやつね。なんか、普通の船の、工房とかのね、改良してたら、進みました。あとは、課題を達成するだけになってます。だけど、船のね、アップグレードも最高まで集めちゃったんですよね。なんだかんだ。そんな感じ。あとね、エレナさんの課題をクリアするために、ごめん。クリアするために、いろんな宝箱を開けて回ってたんですよね。宝石ないかなって思って。そこでね、お人形を見つけたんです。最後の人形。だから、聖地さんのところにも行かないとなっていうところです。よし、じゃあ行きます。エレナの授業。まず、タコ、イカ、ズワイガニ、ロブスター。ドン!エレナの要求、コーヒー豆、茶葉、セロリ、ジャガイモ。ドン!エレナの規定、シトリン、ヘマタイト、パール、アメシスト、ダイヤモンド。はい、集めましたー。よーし、追伸クリアー。ここでね、宝石を交換するっていうのもあって。あとは宝箱も並行して集めてって感じで行けました。で、王様のディナーのためにクレープ作りたいんだけどね、どうしても見つけられなくて。はい、追伸が、あ、もう終わりですか。そっか。で、これも集めてます。アルバートの操船所のやつ。海峡っていうのがそれだと思ってたんだけど、予想外に終わっちゃったんですよね。よし。で、あとは、あ、そうだ。おじいちゃんが売ってた宝の地図を手に入れましたので、開けます。ポン !220167、220167。220167って、こっちの方だよね。220。220。167。あ、もう知ってるやつだよ、これ、私。失われた心はなぜかいつの間にか知ってて、なんかずっとニューって書いてあったんだよ。あ、いや、この瓶を手に入れたタイミングで表示されたのかな、ひょっとして。開く前に。よし、そこにもね、祠。なんかちょうど、しっかり、端まで見てないところに限ってあるんだね。それとも、手に入れないとここを開けないとかあるのかもしれないですね。よし、じゃあそこ行こう。最後はどんな技かな?あ、ティンってなったね。はい。よいしょ。チーズがいっぱい。1個だけ拾わなかったね、私。お腹空いたって言ってる。指揮官、今こそレベル3の宝飾魔法を使う時です。僭越ながら福福に会えで、違うな、なんだろう、おりまして、てか
本当にお腹ペコペコなんだ。ごめんね。そう、話しかけるわけにもいかないから全然話してなかったんだよね。あ、これ。あ、よかったよかった。前は開けた気がしたけど。空腹に。はい。チーズ。猫チーズ。いやー違うと思うなー。あ、チーズパンだ。それ。チーズパンってもう開いてたっけ？いや、米粉だからわかんないな。違う。これは小麦粉。あ、小麦粉チーズは、ブラックチーズパンだと思うんだ。え、チーズパンなんてないっけ？ガーリックトーストはあるけど。やってないかな？小麦粉チーズやってみよう。よし。ああ。よし、米粉を作ってます。猫チーズもやりたいね。よいしょ。寝ましょうか。いよいよだよ。エヴァドアに連れてってって言われると思うけど、話しかけようかね。ずっと無視してるから。ごめんだよ、バックくん。よし。まあ、起こさずに、見守ってあげよう。お手紙が来てるね。あ、ちょっと待ってね。これだ、これ。ほい。お手紙が来てるね。オフィードラマもう終わりますって言った割に来るんですよ。焦げた料理が送られてきたよ。今週の食材をお届けします。ちょっとー。こらこら、ハミングバーグで解約できると思う。解約するっていう実績があったから、取ろうかな。なんかね、ろくな料理送ってこないんです。あ、チーズスティックか。米粉。米粉。米粉、チーズも同じだろうな。まあでもどれももう、もう思い思うことは全部やったからな。よし。ほいほい。あ、パックくんがもう呼ぶ気がなくなってるな。失われた祠発見です。何かな、何かな。よいしょ。パックくんのためにピザを焼いてあげよう。はいはい。あら、オゴルが一個無駄にあるな。採掘と釣りの能力を向上させるエバーライトのブースター。なんだって。釣りも全部種類取ったもんな。ありがとうございまーす。やったー。実績のロック解除全部だ。これできっと反対側もないよね。うん、ない。え、じゃあちょろっとマグロついてみますか。あ、おじいちゃんだ。うん、
クレープ欲しいな。おじいちゃんから買った宝の地図やったよ。クレープ、クレープよ。どっかでレシピ手に入んないかな。あ、呼ばれてる。ねえ、僕伝えたいことがあるんだ。今なら二人きりだし、もう気づいてるかもしれないけど、そう、僕はエバードアを通れないんだ。え？説明が難しいんだけど、僕が思うに、僕はもう通ってるんじゃないかな。なんかすでに姿見えてたしね。何らかの不思議な方法で？わかるかな？こう言っては何なんだけど、それしか説明がつかないんだ。君、僕、他の人たち、そしてこの世界。別に君はせかしてるわけじゃないよ。違うからね。でも、君は自分の運命を受け入れるべきじゃないかな。僕は偉そうなことを言えるような人間じゃないし、それに僕自身が運命を受け入れられてるかどうかわからないけど、僕がここにいるのはみんなに示唆を与えるためなのかも。とはいえ、とどまるつもりならできる限り君を楽しませるよ。まあ大したことはできないけどね。まるで何かで自分を縛られてるようだった。僕の中にも見えない壁が存在してるみたいだった。そんな感じがするんだ。ごめんね、ステラ。本当にごめん。いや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 、もう。あ、ダメ。そうか。俺は良くない。あ、この場所のことね。ちょっとせっかくのタイミングでおじいちゃんの音楽になっちゃったね。おじいちゃん、あ、料理ができているね、ずっと。そっかー。うん、同じだ。ピザを作ろう。そっか、エヴァードは通れないんだ。最初から姿出てたもんね。そうか、そうか。無理です。無理です、おじいちゃん。ごめん。その希望は添えないよ。期待には添えられないよ。よし、じゃあ、バス停に行って、あ、どこって言ってたっけ？あ、そうだ。アルバートの造船所と、あ、で、釣りもやってみたいんだ。いろいろあるな、やりたいことが。あ、呼ばれてる。指揮官。つぐみたちから短い伝言を受け取りました。少し寄り道をしてみませんか？行商人の、フランシスに関することです。彼は貨物や情報を運んでいますが、ずうずうしくも通りすがりの冒険者に用事を頼むのです。彼の用事を引き受けるのがいいかと。理由は後で説明します。ああ、ちょっとね、わかんないのよ。用事は聞いてるんだけどね。ということで、フランシスおじいちゃん、また戻ります、そちら。ごめーん。ごめんじゃなくて気づくのが遅かった。あ、小麦ができてるね。よっしゃ、米粉だった。米だった。まあ、育てるものはないな。これによってクレープのレシピ教えてくれない？バック。もう全然出ないのよ、クレープ。よいしょ、マグロ釣りもしたいし。よし、ピザを作って。オッケー。美味しそう、トマトピザ。あ、おじいちゃーん。なんか言ってたよ、バックさんが。用事受けてるんだけどね。やばい、これのことだよね。あ、オイルビジョン。オイルのビジョンなんて。古い靴接着剤。いやー。検索しちゃおう。もう頑張ったんだけどね。全
然出ない。どうしようもない。スピリットで、あらのクレープだよ。全然全然、え、スピリットフェアラー、え、スピリットチェリーパイ、焼きだこ、クレープ、クレープ。クレープどこだ？クレープ。クレープ、クレープ。他のは見ません。仕方ない。できなかった。クレープ、クレープ。小麦粉プラス牛乳、うわ、クリーム、クリームって何？見たことないよ。え、小麦粉プラス牛乳って絶対やったよ。あれ？やってないな、私。え？やったよ、絶対。え、小麦粉を作ろうか。あ、違うな。先にやっとこうか。あれ？よいしょ。ええやったつもりでやってない？ひょっとして。米粉プラスはダメなんだろうな、きっと。いや、いけるかもしれん。米粉一応あるからやってみよう。米粉。牛乳使えないんだよね。え？クリームって何？クリームって。そう、使えないんだよ、牛乳。あ、じゃあ、うん、クレープ、小麦粉プラス牛乳使えないのよ。あ、おじいちゃんまた後でね。え、何？何？どうすればいいの？使えない場合は。よっこいしょ。後でしよう。あずちゃんとこは後にします。他にもね、いろいろあるからね、やりたいこと。え、できないのよ。米粉ができないだけ。クリーム、クレープ、クレープ、クレープ、小麦粉プラス牛乳、オアプクリーム。クリームって何ですか？あ、クリームという食材ゲーム内で入手できないみたいです。そりゃそうだ。そりゃ持ってないわけだ。わかった。え、なんでやってないんだろう、私これ。真っ先に試すことじゃない、これ。動いてない。あ、動き始めた。よしよしよし。よし。マグロ釣りもしたいが、アルバムのところで、最高まであげよう。ちなみにサイズはすでにやってます。最大のサイズにしちゃいました。で、一つ、やっちゃいました。スマホね。材料がさ、ここに表示できるように直前まではやっちゃいました。え、早く小麦粉できないかな。小麦粉牛乳って真っ先にするでしょう。
ンスターチとか牛乳、米粉とかでばっかりやってたかな。よいしょー。行くぞ。こんにちは、アルバートさん。リンゴの果樹園持ってんだろう。けど、リンゴ食った後で、海で踊れちゃいけない、いけねえぜ。アップアップになるからな。5人中だからだった。もう、当てられたことが一度もないな。よし!はい、太陽のバラード、つけます。80% 上昇。購入!やったー!最高まで行きましたー。ありがとうね、アルバートさん。話ぐらいして帰ればよかったな。さ、次は、あ、おじいちゃんまたいるな。どこだったっけ ?Tドラマの定期配信。お使いを完了する。いやー、見ちゃったなー。うん、マディソンさんがね、退職してから、もう全然ダメです。ニシンそのまんま送られてきたりさ、失敗した料理を送られてきたりさ、もう、ジョバンニね。どこだったっけ?いいドラマ。今週の装着剤をお届けします。いいドラマの、ハミングバーグだ。ハミングバーグって、ここだっけ?うん、そこだね。直接行っちゃおうかな。速度上がったし。途中でなんか、箱があるけど。いやー、今回パート最終回になると思ってたけど、これは、これをやることこなすだけで、いっぱいいっぱいだね。よし。あ、夜になっちゃった?はい。おやすみ。とんでもない解約金を取られるんだ、みたいなこと誰かが言ってたけど、いくらなんだろう。そうか、バック君、エヴァードアに送って終わりだと思ってたけど、ステラちゃんが言って終わりか。バッグ置いていくしかないのか。お、できた!小麦粉!よし、小麦粉、牛乳?本当に使える?牛乳。使えるじゃん!うわぁ、米粉とかでは使えないのに。くぅぅ!やってなかったのか。簡単なのに、まあ、木箱はいいか、別に。なんだってこんな簡単なのに、できなかったんだ。牛乳使えないもんだと思ってたんだなぁ、私。もしくはもうやったと思い込んでた。牛乳ダメなら、じゃあヨーグルトはどうだろう、みたいな感じでやってたもん。そうだぁ。アレックス、やったな。簡単じゃん。真っ先に思いつくやつだよ、これ。悔しいな。よし、ハミングバーグ到着するよ。よし、あの人のいないフィードラマなんて価値はないぞ。
まあ、ひょっとしたらこれ以降面白いものが出てくるかもしれないけど。うん。うん。うん。まあ、もうすぐやめるわけなので、うん、もうすぐクリアのわけなので、解約しちゃおう。やっほー、セオダさん。あれ、どこだったっけ、ドラマ。どうも。弊社の新サービスはいかがでしょう。マーケティング班のアイデアには脱帽ですよ。彼らはこう考えました。なぜ毎回料理に時間をかける必要があるのか。我々はお客様のため作って差し上げては、ために作って差し上げては、弊社はその理念を胸に刻んでおります。生産性こそ弊社が第一に考えていること。とにかくフィードラマは家計を大いに助けてくれます。こんなに素晴らしいサービスを解約される方がいたら、ちょっと正気を疑ってしまいますよ。高額な解約料がかかりますから。え、本当にサービスを解約するつもりですか？そうですか、仕方ありません。解約料はかなり高いんですよ。あ、1万グリーム安いじゃん。解約されるのは残念です。いつも心にフィードラマを。やったー。うん、あなたという顧客を失っても、フィードラマは続いていきます。うん。いや、ダメだよ。失敗した料理とか送ってくるんだもん。よーし、さよならです。実績も解除。ここも懐かしいね。よし、あとはおじいちゃんとマグロと、ベリーを渡して、あ、おじいちゃんいるじゃん。食材があります。よいしょ。おじいちゃんが呼んでるな。クレープ手に入れたし、食材、あ、キノコでございます。解約聞いたことないやつだったの。そうじゃな。よう、冒険を楽しんどるか。おお、そうじゃった。ちゃんと役に入りきらんとな。昔ならメソッド演技を見せてやろう。ちゃんとクレープできたよ。見とれよ。うん、こんにちは、お嬢さん。このつつましい船にようこそ。私はフィリス。あれ、村を略奪し、死体から奪っている。バック君に言われたな、その演技。牛なら豊富にあるぞ。元は死人たちのものだがな。この台本合っとるのか。なんて恐ろしいんじゃ。このオブジェクトを見つけてきたならば報酬を与えよう。大量の財宝を用意している。やれやれ、思ってたよりきついぞ。いいと思う、おじいちゃん。素晴らしい。よかったろう。手応えありじゃ。バックは重苦しい感じが好きだろうって。そのあたりも考慮したぞ。いいおじいちゃんだ。どれどれのことそれ。あれあれないじゃん、専用のやつ。でも王様のディナー行ったよ。ああ、ついに。あれ、おじいちゃん、これオイルのビジョンもしないといけない。古い靴と接着剤。古い靴と接着剤持ってない気がする。接着剤、古い靴売ってない。あー、1個しかない。接着剤分の靴を手に入れないといけないな。この辺なら古い靴釣れるはず。時間はもう29分になってますけど、今回そこら辺までやりたいので、ほい、ここら辺の周りをやって終わりにします。思ったより時間かかったな、全体的に。古い靴と接着剤はまた今度でいいかな。今度会った時、エビジャコがいっぱい釣れる。よし、ということで、うん、一回帰って、
課題のものを持ってきたならばって言ってたけど、特にここに入ってる？お使いを完了する。あれ？完了したけどな。でもオブスキはカンキャノフィーに行こうか。あ、エビジャコの時も釣りやすくなってた？エビジャコの難しさ覚えてないからな。よし、オブスキュアキャノピーはこっちだ、ここだったような気がする。あ、違う、グレイミストピークス、これだ。オッケー。お、ついでにマグロも近くにいるね。よしよし、し、まあこの人の課題はまあ大変だったけど、ちょっとしたお話だからね、大した報酬はもらえないと思っておこう。よし、着剤。オブスキュアキャノピーのどこだったかな、ちょっと上の方だったっけかな。やばっくくん、まさかだったな。あ、採掘も早くなったんだよね。うん、アメジストが出たよ。そういうこと？素晴らしいじゃん。おお、いい香りだ。これは驚いた。私の好きな木の実がすべて揃ってる。大変だったよ。でも、これは、潰れてぐちゃぐちゃになってるね。配送中に破損した木の実は受け取れないな。嘘。取れたての状態じゃなきゃダメだ。近頃の若い子と来たら、木の実に対する敬意がない。とても残念だ。でも手ぶらで返すわけにはいかないね。私のためにわざわざ木の実を探してくれたんだから、かなり大変だったろう。これを使って木の実を有効活用するといい。気をつけてね。あ、ありがとう。あ、果樹園の改良ここで手に入るんだ。本当にありがとう。できればもっと状態のいい木の実が欲しかったが、まあ仕方ない。あ、大人な人でよかったです。いい人だった。ご期待には添えられませんでしたが、添えませんでしたが、よかったよかった。うん、フランシスなんだけど、マグロ釣ってみよう一回。あ、フランシスいるじゃん、近くに。じゃあフランシスのところ行こう。ん？靴売ってる？靴。あ、靴今売ってないっぽい。ちょっと先にこっち行こう。マグロ。さっき買ったばっかりだもんね。そのために釣りをしておこう。あ、すごい引っ張れるようになってるかも。マヒマヒでこれでしょ？これはマグロが簡単に釣れるぞ、おそらく。よいしょ。うわ、簡単。何この簡単さ。よく私釣ったよ。これ手に入れる前に全種類。よいしょ。あれ？遅かった？しまった。え、全部同じ引き方になってるじゃん。なんか楽しさがないな。
デレデレデレンってしまったけど、ただのカレーでしたよ。はい。おい、マグロ。あ、でも、あ、簡単すぎるでしょ。全然盛り上がんないじゃん。マグロ余裕すぎるよ。なんだ、焼き肌マグロ。簡単すぎる。優しい設計だね。よし、やる？よし、やろうか。うん、優しい。釣りがね、苦手な人もいるから、そういう人のためにね。あとはスーザンさんのところだね。え、じゃあ、マグロ3匹の課題もクリアできるね。こんなに簡単になってたら。うわ、タコ。タコこんな簡単じゃないよ。大変だったよ、タコ。結構。ギューンって言っちゃってね。うわー、タコ。タコが入れ食いじゃ、入れ食いとはちょっと違うか。タコが簡単に釣れる。あ、ベリー残ってるんだ。タコ。たこ焼き作ろう。無理かな。このゲーム、パスタ系はないんだよね、パスタ。あ、おじいちゃん。靴。あ、あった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 。よしよし、話す。あ、はい。はい、オイルのビジョン。クリア。マグロ、マグロ、マグロ。お、バックさんが言ってる。よしよし。大体はクリアしたでしょう。あと、マグロだけだな、クリアしてないの。やろっかな、マグロ。もうここまで来たらね。やっほー、指揮官。お見事です。またしても危険な任務を達成しましたね。銀融詩人があなた様の功績を語り継ぐことでしょう。イマルダの七大怨竜、怨竜が黄金の巻物にあなた様の名を刻むことでしょう。実に素晴らしい。おめでとうございます。ありがとう。あ、オイルのビジョンだったんだ。目的は。そっかそっか。まだバックのお話はありそうだね。うん。じゃあ、あ、バス停、マグロがいるな。マグロ行くか。船の速度もすっごい速くなってるし。よいしょ。今回は長いぞ。これだけ簡単にマグロ釣れるんなら、マグロ釣りも余裕、あ、マグロ料理もいろいろ試せるね。マグロオンリーやったよね、確か。魚、焼き魚になるんだったっけ。スーさん、スーさん。マグロ、マグロ。よいしょ。フィッシャーマンズパイか。ヨーグルトはあんまないんだよね。ウニ。ウニ飯した気がするな。なんだ、ポンって言ったけど。よいしょん。
しまった。あ、小麦粉か。もう小麦粉はいらない。あと隕石もいらないよ。ほい。隕石イベントは好きなんだけどね。こういうイベントの中では一番好き。いいね。やっぱもう、マグロはいっか。マグロ別にいい気がしてきた。いやでもまだバックさんが何か言うかもしれないからな。もうしばらく待って、スーザンさんとこ行って、終わりかな。遊び尽くした感じがするな。今回、ルカスピリットフェアラー。楽しいのよ、作業が。クラシックな服に戻そう。よし、そろそろマグロ釣り始めてもいいでしょう。よいしょ。よいしょ。よいしょ。えい。あ、またキハダマグロ？キハダマグロはいらないなぁ。いっか、スーザンさんのところ行こう。ほい。サーフ、マグロ料理。はい、刺身で食べると、あ、ごめんなさい、絶品なんですが、うわー、どうしよう。マグロ米、他のさ、魚で出ないやつ。同じのになりそうだな、この感じ。マグロ、マグロオンリー確かね、大量の焼き魚だったと思うけどな。四季か。新たな冒険の始まりです。地下世界の狭き谷間の奥深くに邪悪で野蛮な生き物が潜んでおります。我々が手に入れた新たな平和を脅かす、綿木です。その名もリザードキング。スリズラズ王朝の没落した国王です。長きにわたりカロミン洞窟の闇に身を潜め、狡猾無稽な復権を合作しております。ですが、しかし、用心深い見張りの継ぎ身たちからリザードキングが再び現れたとの報告を受けました。最後に目撃されたのはエチバラレーンです。リザードキングを止めて同僚を解きましょう。参りましょう。エチバラレーンで、リザードキングに会う。オッケー。意外とバックさんまだまだありそうだからですよねまだまだあるからやっぱり一回切ろうかな。エチバラレーンってどこだったっけ。あ、ここだ。ま、直で行けるな。ごめんよ。ではでは、一回ここで切ります。次回もバックさんの依頼をちょびちょびとこなして、それがなくなったら、行きましょうかね。ちょっと。隕石あそこやるの面倒なんで連れて行こう。ではでは、ご視聴いただきありがとうございました。